新年をただのお祝いじゃなくて、自分自身を深く見つめ直すチャンスに変えてみませんか？毎年同じような議論が起きますよね。でももしそれがあんまり重要じゃなかったとしたら。まずはっきりさせたいのが、宗教的な祝日ノエルと世俗的な新年の混同です。この議論ってまるで風車と戦うドン・キホーテみたいじゃないですか。本当の問題は見て見ぬふりです。だからもっと大事なことに目を向けましょう。イスラムの教えでいう自己との対話です。それがムハサベ、つまり自己会計、自分の内面をじっくり見つめるってことですね。結局どんな言い訳をしたって本当の自分を知ってるのは自分自身だけなんですよね。最後の審判の前に自分で自分を評価せよ。この言葉すごく響きます。まさに今やるべきことなんです。人生を一つのビジネスだと考えてみてください。そう、年次報告が必要なね。毎年与えられる365日。これって単なる時間じゃなくて、一番大事な魂の資本なんです。この資本をちゃんと管理しないとどうなるか。そう、精神的な破産が待っています。じゃあ、あなたの魂のバランスシートどうなってますか？資産と負債、それぞれ何でしょう？問われているのはただの行動じゃない、あなたの人間性そのものが成長したかどうかです。こういう内省って中身のない儀式から僕らを守ってくれるんです。時に傲慢さにもつながりますからね。みんなが誰かがやるだろうって思ってると結局誰もやらない。この話すごく教訓的ですよね。でもこれって過去を責めるためじゃないんです。もっと良い未来を作るための戦略なんですよ。やり方はシンプル。過去を振り返って今を評価して、そして未来を計画する。これだけです。あなたの未来は過去よりきっと良くなる。この言葉、すごく希望が湧いてきませんか？こうして新年はただの繰り返しじゃなく、過去の学びを力に変える本当の前進のチャンスになるんです。さあ、新しい年が始まります。あなたの貸借対照表に最初に書き込むのはどんなことですか？